惜しい、わし、惜しい、わし、惜しい、わし、わし。まだかい、グロッキー。百科事典を残らず調べれば、ダーナモンドの手がかりの一つや二つや三つ、必ず目からはずだろ。もうすぐには無理よ、魔女様。なんて言ったって、この魔女ニカ辞典は73冊もあるのよ。もう、三日徹夜して、まだやっと11冊、大変なのよ。ダイナモンドさえ手に入れば、あとは寝て暮らせるんや。ぶつくさ言わんと、はよ、やったれなったら。まあ、何をそっちだけいい思いして。何が悲しくて、私だけがこんなこと。あ、悪さ、そこんとこもうちょっと強く揉んでおくれ。おいおいさ、そんだば、これだ。もうスカポンタン、そんなバカ力から出すことないから。あー、これこれこれよ魔女様、遥か彼方は海の底、素晴らしき力を持つ二つの玉ありけり。おいてててて、この輝き、ダイナモンドの光によく似てるじゃないか。ええ、魔女様、ここは2500年前の日本の日向の国よ。よし、グロッキー、タイム骸骨で出発だよ。よいよいさ。聞いた、ペッチャ。一足先に出発だ、ペッチャ。探偵君たちは2500年前の日向の国に向かうべく、タイムボカン1を出動させることにした。どうしたんじゃい。わしの赤い靴が、いやわしのじゃなくてわしの実験していた赤い靴が。落ち着いてくださいよ、友田博士。一体何があったというんですか。それがじゃ、友田博士が言うには、それを履くと一人でに踊り出すという赤い靴を製作中。その赤い靴を突如4次元の時間の穴になくしてしまったというのだった。あの赤い靴はまだ実験段階。あれを履いて踊り出せば、一人でに靴が踊り出して、それこそ死ぬまで踊り続けなきゃならんのだよ。もう、誰かがそれを履いてしまったら大変だわ。タイムボカンで何とか取り戻してくれんか。タイムレーダーで消えた方向を追ってくれ。探偵君、頼む。はい、わかりました。全速力で追ってみましょう。頼む。もしどこかの時代に落ちたら、それこそ大変だ。誰かが履いて踊り始めたら、もう…友田博士、その箱は？おお、そうじゃ。これは赤い靴を取り外すストップマシーンじゃよ。万一誰かに履かれるようなことがあったら、これを使ってくれ。わかりました。できればこれを使う前に、赤い靴に追いついてみせます。さあ、行こう、ジンコちゃん。え？赤い靴の目印は星のマークじゃ。気をつけてな。了解。さて、今日のタイムボカンはコンピューターが選び出したタイムボカン3、タイムクワガッタンだった。したようだね。ねえ、このテレビ寝てみるように作ってあるから、こうしてみなければな。さあ、急ぐんだよ。タイムレーダーで奴らをついてきた。よいよいしょ、おいおいして。
なお月様よ。あっ、見たかい。ね、今の光をさ、ね、なんやこう、ダイナモンドの光みたいやったな。うん、そういえば。そういえばって、なんか思い出したのかい。ね、ブロッキー、月にはテクタイトという美しい砂があると何かの本に書いてありましたよ。じゃあそれがダイナモンドかもしれないんだね。今のビデオはいつのことでっか。1969年7月21日、月面に初めて人間が降り立った記念すべきアポロ11号の記録なのさ。ほらほら、魔女様。よし、早速メカの準備だよ。よいしょ。しゃべるけ、しゃべるけ、ガイカッチ。というわけだ、ぺっちゃん。魔女たちも思い切ったことしたな。よし、僕たちも出発だ。よかろう。母艦2号に宇宙ロケットサターンを接続することにしよう。ね、グロッキー、早速世界中から美女ナンバーワンを選び出すんだよ。任しといて、行くわよ、美女。しゃあけど、美女とダイナモンドと何の関係があるんかいな。おバカだね。昔から綺麗な宝石類はね、私みたいな美女を飾ったんだよ。ダイナモンドだってさ、美女が身につけてるに違いないよ。出ろ、出ろ、出ろ。なんだい、これ野蛮人。キザで生意気だよ。観測露出球エアボッタイね。あー、もうダメ、みんなひどい。これが美女なの。止めて。2戦してるけど次引っかき目。なーにこれ、魚関係ないよ。ストップ、グロッキー、ちゃんと調節してごらん。はいはいはい、ただいま。出ました。これだ、これだ、これに違いない、ダイナモンドだよ。ね、人魚姫って言うと今から400年ほど前のヨーロッパにそんな伝説がありましたね。そこ行くんだよ、噂、グロッキー。よいよいさん、ほいほいさん。大変だ、ペッチャ、ポンチャ、オレンコッチャ、タッピーちゃん、大変だ、ペッチャ、タッピーちゃん、タッピーちゃん。なんだって、魔女たちが人魚姫を。そうだ、ペッチャ、早くしないと手遅れになる、ペッチャ。ああ、魔女たちのことだから、どうせいい加減な情報じゃないのか。でもさ、地球の3分の1は海だよ。可能性は十分だよ。私たちもすぐ追いかけましょう。何の罪もない人魚姫が危険だわ。そうか。よし、早速出発しよう。人魚姫の時代へ出発。タイム母艦1号は今から400年ほど前のヨーロッパ、人魚姫の伝説の海へと出発した。
それで A を B の中に入れるか。もう失敗した。魔女様、やっぱりダイナモンドの合成なんて無理よ。だね、ダイナモンドの作り方って本の通りやってんのに。でもね、こんな本当てになるんですか。100年前のイギリスのグリフィン博士って人が書いたんだけどさ。そんなら骸骨でその時代へ行った方がいいと違うか。はい、そうだ。ワンサたまにはいいこと言うね。そりゃワテかてこんなアホ面してても脳みそいっぱいね。よし、ロッキー、ワンサ骸骨を改造して出発するんだよ。よいよいしょ、ほいほいぜ。今度こそ、探偵たちより先にダイナモンドをいただくよ。ダイナモンドの作り方、作者はグリフィン博士か。こんな本があったのか。おじいちゃん、こんなことしているうちに魔女たちは出発しちゃうわ。そうだよ、早く俺たちも行こうよ。よし、出発じゃ。いろいろなデータをコンピューターにかけ、今日はタイムボカン2、タイムドタバッタンが選び出された。じゃよ。ねえ博士、このプリズムの代わりに使ってる石がダイナモンドだったら。そうじゃ、わしは北極のオーロラもダイナモンドとなんか関係あると思ってな。あ、それでダイナモンドとに対してプリズム作ったべっちゃか。じゃあこの実験通りのことが北極で起こっているとすると、ダイナモンドの巨大な鉱山が北極にあるかもしれないってことだよね、博士。ところがオーロラはそうそう見られるものじゃないんじゃよ。そこで友田博士に頼んで、オーロラの大発生した時代の資料を調べてもらったんじゃ。ピエタ君、頼まれたオーロラ大発生の時代だがね、ノルウェーのオスロという探検家が1674年に北極で見たという日記が見つかったんだよ、博士。言ってくれるか、探偵君。探し求めたダイナモンドの大鉱脈があるかもしれないんだろ。任しといてよ。1674年の北極に行くには、どのメカを使えばよいか。コンピューターはタイムボカン1、タイムメカブトンを選んだ。1674年の北極へ行こう。ねえ、ボカンはまだ来ないのかい。待ってる間レコードでも聞く。どんなのがあるんだい。こんないいものがあるの。ウッハッハ、ウッハッハ、ロッハ、俺たち天才。バッタマいいぞ。悪さは苦労、好きなもの、好きなもの、ダイナモンド。タイムボカン追いかけて、それ行け、それ行け、骸骨。あら、あ、魔女様、僕は出まんねえ。よし、気づかれないようにつけるんだよ。よいしょ。卵に足が生えて逃げたわけでもあるまい。うわ、ほら待て、ペッチャー。あはん、卵泥棒はペラッケね。泥棒はひどい、ペッチャー。そうだよ、ただちょっとこれで実験をしただけなんだよ。ほう、ミニピラミッドじゃな。これで何の実験を。この中に卵を入れて
でもひよこになった、ぺっちゃ。いや、ピラミッドは王様が生き返った時困らないように食料から金銀財宝まで保存するようにできてるんじゃんよ。死んだ王様が本当に生き返るの？さあ、昔のエジプト人はそう信じていたという話じゃ。もしかしたらピラミッドの宝の中にダイナモンドがあるかもしれませんよ。行かせてください。先生、王様のお墓って見てみたいわ。あ、行くべっちゃ。よかろ。このひよこの面倒でも見ながら留守番しとるよ。じゃあおじいちゃん、行ってきます。ね、気をつけてな。行ってきます。行きます。また冷蔵庫が開けっぱなしじゃ。まったく近頃のこと来たらしつけがなってらん。切ったわよ。早速魔女様にご報告。さまざまなデータをコンピューターに分析した結果、今週のメカはタイムボカン3、タイムクワガッタンと決まった。あかつて探偵君たちは4500年前のエジプトへ向かって出発した。ねえねえ博士、その石に刻まれた文字は？イースター島に残されたロングロング文字というのじゃが。イースター島って南太平洋にある小さな島でしょ？そうじゃ。この文字と似たような文字が世界各地で見つかってな、そこには宇宙人がいたという説もあるんじゃ。だったらその文字は宇宙人が？これじゃ。これだったら光と力という意味はあるらしいのだが。じゃあダイナモンドに関係あるんだろうか？その文字の刻まれた時代はおじいちゃん。紀元300年といったところじゃろうか。よし、どうせ退屈してたところだ。行ってみようぜ、純子ちゃん。そうね。ダイナモンドがめっかれば儲け者だべっちゃ。博士、いやちょっと行ってきます。行ってきます。こりゃ、わしを置いてけぼりにする気か。博士は無理しないで留守番をしててください。ふん、人を年寄り扱いにしようって。純子も純子じゃわい、探偵君とイチャつきおって。探偵君たちはイースター島へ向かうべく、あらゆるデータをコンピューターにかけた結果、タイムボカン3、タイムクワガッタンを発信させることにした。バー！女学生の皆さん、グロッキーよ。嬉しいかな。博士、何ですかそのへんてこな機械は？これは感情マシンといってな、人間の思った通りの感情の像がこのスクリーンに映るんじゃ。例えばじゃ、このマシンからいろいろなところへ電波を送信すると、感情の強い人の像が映るんじゃ。だからこの電波を過去に向けると、その時代で特に悲しんでいる人や喜んでいる人や怒っている人の像が映るんじゃ。ひょっとしておたけさんの悲しんでいる姿がスクリーンに映るかもしれないぞ。おたけさんは僕を思い詰めて悲しんでいるからきっと映るのべっちゃん。ほら、おたけさんが。あと思ったら、おや、メーターが逆行しとるぞ。これは悲しさを示す信号じゃ。おお、悲しみの強い人の映像が受信された。はあ、何言ってんだろう。残念じゃが、このマシンではそこまではわからん。よほど思い残す心配なことがあるんじゃろ。わあ、たんぺいちゃん、なんとかしてあのおじいさんの思い残したことを叶えてあげられないかしら。うん、よし、やってみるか。チョロボー、どこの時代だ？紀元前6世紀のギリシャだよ。よし、ギリシャに向かって出発。聞いたわよ。チョリユキチョリユキ骸骨と魔女様あれ。ああ、私ってやっぱりスカポンタンなのかしら。これじゃお屋敷に着くまで日が暮れるわよ。もうドーンと来てもあい、魔女様。そういうわけなんだよ。くそ、魔女たちに先を越されたか。探偵ちゃん、とにかく追いかけましょうよ。うん。さまざまなデータをコンピューターにかけ、今週はタイムボカン1が選び出された。よし、先へ進むの時代へ。
これもダメ。どうだいグロッキー、世界的探検家まだ見つかんないかい？早く探すんだよ。探検家ならダイナモンドのこと知ってるはずだからね。分かってますよ。もう自分は何もしないで命令ばっかり。今にビアダルみたいに太ってしまうからね。グロッキー、何か言ったかい？まあ聞こえたの。本当に今日の魔女様はお美しくのびのびとして、あ、疲れるわ。ガリバーか、いい線だ。彼ならあちこち旅行してるもんね。よし、それじゃ今週はガリバーの国へ出発。これ決定。出発！それ行け、それ行け、ガリコちゃん。聞いちゃった、聞いちゃった。ガリバーの国だな。さて、この機械を骸骨メタに仕掛けなきゃ。俺たち小さい、あってもいいぞ、ねえ、あんた、今週のメカなんだか想像つく？とにかく恐ろしいもんだってことはわかるわね。じゃあ、後でお楽しみにね。はよはよ、完成させまひょ。よくやった、ジョロボー、でかしたぞ。ほんとによくやったな。お前もたまには役に立つべっちゃ。ジョロボー、でも、急げというべっちゃ。早く出発するべっちゃ。僕、早くおたけさんに会いたいべっちゃ。しかし魔女たちはガリバーの旅行したどこの国へ行くつもりかの。おやー、ガリバーじゃ聞いてなかったまんねん。それがわからないとどこ行っていいか見当がつかないわ。ほんとにチョロボーはダメロボットだペッチャ。もっとしっかりするペッチャ。大丈夫だよ。魔女たちが作った恐竜メカに遠隔装置で動く透明なロープをつけてきてやった。ほんとかチョロボー。よくやったわ。それをつけてくれば彼らの行く先へ私たちのメカも引っ張られていくわけね。ジョロボーはよくできたロボットだ。ペッチャ、いい子いい子。ペラペラうるせえんだよ。よし、早速魔女たちの後を追うんだ。スタンバイしよう。さて、毎度のことながら様々なデータをコンピューターにかけるとそのタイム旅行に最も適したタイムボカンを選び出す。そして今回はタイムボカン3、タイムクワガタ語り、いや失礼、タイムクワガッタンが選び出された。いつまで待たせんだペッチャ。早く出発するペッチャ。あ、始動した。私は絶対やめたくないのであります。愛しています。私も。やっほー、待てー。ヘイデイグネス。ニュースの時間でございます。魔女様、もうテレビの独り占めは良くないですよ。もう、もっと面白い番組ないのかな。はい、もうせっかく寝て見れるテレビ作ったのに、もう本当に私だけが働かなければならないなんて。何して気づかるめん。今から人気番組のタイムボカンが始まるんやで。まあ、うるさいね、お前たち。あれ、え、ちょっと見てごらん。テレビまっすぐにして。はいはい、すごい。ブレーっとした。
あんな簡単な機械で隠れてるものが発見できるんだからね。あれは水道管発見機ですよ。地下水や石油もあの原理でわかるそうです。おや、お前初めて物心なとこ見せたね。こっちゃ来いよ。はいはい、ここにチューッてちょうだい。あれそうだよ、あれをダイナモンド発見機に改造するんだよ。ワルサー、グロッキー、すぐ準備をし。よいしょ。遅いな。うん、魔女たちめ、また何か始めよったな。何それは。万能探知機じゃ。鉱物の発生するかすかな波長も捉える機械じゃ。わしの苦心作じゃよ。魔女のダイナモンドに反応してるんだよ。またどこかへ出発しようとしてるんだわ。で、今週のメーカーは？今週はこれですよ。はい、ペリカンメーカーですよ。早速今週の武器を見せておくれ。かしこまりました。ワルさん、用意はいいか？オーライ万年！コンクリートをどっちゃりこ積み込む万年！俺たち天才、うん、頭いいぞ、ワルサー、グロッキー、好きなもの、好きなもの、ダイナモンド、タイムボカンを追いかけて、それゆけ、それゆけ、外国、ツッツッバイ、フハハ、フハハ、フハハ。というわけで、まあ、わずか数秒で固まるという特製コンクリートが今週の武器です。よくわかったよ。タイムボカンのお墓を作ろうって言うんだね。さいです。爆弾を使うといつも最後には我々が爆発するんで、今回は火薬なしのコンクリート攻めにしましたんや。なるほど、そういうことだったのかい。開口中出発。魔女たちめ、時間旅行に出発しよったぞ。おし、遺跡だ。さて、いつもいつもながらコンピューターは様々なデータを分析し、タイムボカン2、タイムドタバッタンを選び出した。スパーッ。一体どこへ行くつもりなのかな。どこじゃろうと、わしの万能探知機さえあれば突き止められるぞ。あ、反応がありましたよ。ここだよ。シンドバッドの国から探偵君たちは現代へ帰るためタイムトンネルに入ったが、その途中、あ、しまった、タイム電池が限界だ。いやー、